僕はナポリ人で西洋で一番古い首都の一つに住んでいます。ニューヨークがまだ存在していなくて、ロンドンとパリが小さな町だった時代に、我々の町はもう大都市でした。僕はナポリ人でヨーロッパで一番古い文化に属しています。この文化のおかげで、みんながラテン語で話していた時代に、我々にはギリシャ語の使用が認められていました。僕はナポリ人で、大カタリーナの宮廷で使われた外交的な言語をしゃべります。この言語は、イタリアに音楽や文学や芝居公演などの伝統をもたらしました。僕はナポリ人で、僕の町では異端審問が続いた600年間、一度も人を燃やす火はつけられなかったのです。ナポリではスペインの異端審問所の設置も絶対に認められていませんでした。僕はナポリ人で人のもてなし、他人に対する思いやりで有名な町に住んでいます。ここでは昔の神様と新しい神様が共存し、大きな魂ですべての人を受け入れ、すべての人を愛します。僕はナポリ人で、この町では人々がカフェでコーヒーを飲むとき、お金のない見知らぬ人のためのコーヒー代を払う習慣が生まれました。貧しさのせいでコーヒーも飲めないと誰も感じないでいられるように。僕はナポリ人で、僕の町の人々は最も繁栄し、支配力のあった時代でも、他の民族を服従させるために武器を持って攻め込んだことは一度もありません。私たちは文化、愛、歌で彼らを魅了し征服しました。僕はナポリ人で、パリ以外ではナポリの町だけがフランス語のフラネールに本当の意味をつけました。散歩のための散歩、人生の風景を眺め、楽しむことを目的として。僕はナポリ人で、過去も未来も所有します。なぜなら、この町ですべてのことが始まり、すべてのことが終わるからです。僕はナポリ人で、僕の運命はベルギリウスという魔術師によって地中の奥深くに埋められた一個の卵が割れずにずっとあるかどうかに委ねられています。もし人生に魔法がなければ称賛する価値はないでしょう。僕はナポリ人で、僕の体はオシリスの死体を探すイシスのすべての傷と痛みを感じます。7つの聖域をめぐって切断された彼の体をよみがえらせてみたいと思います。僕はナポリ人で、オデュッセウスを誘惑することができずに、嘆き悲しんで死んでしまった人魚の体から生まれた町に住んでいます。知恵は諦めているものを知らずにいれば、情熱にそそのかされることはありません。僕はナポリ人です。おとぎ話で有名な作家のハンス・クリスチャン・アンデルセンが寒い北の国からナポリにやってきて、ここを出発するときに、僕は死んだ後、幽霊になって戻ってきます。なぜなら、この街の夜は表現できないくらいに素敵だからと言ったそうです。まだまだ無限に続けられますが、ナポリ人として北部同盟、南イタリアを憎む北イタリアの政治団体のボルゲッツィオのような人たちのことを無視することはできません。でも、私たちナポリ人は他の人々に対してこんなひどい憎しみを抱くことはできないんです。僕たちナポリ人は皮肉で切り返す勇気をとっても愛しているので、あるサッカー場でベローナ人からナポリ人大嫌いと言って侮辱された時も、私たちはナポリ語でジュリエットは尻がる女とやり返しました。シェイクスピアも怒ったりしなかったし、無知な人々は意味がわからないし、世界中が笑いました。